はい、遊戯王で期待戦やっていきたいと思います。新制限のガチマッチ対決になります。サイドアリサブテラ VS シャドールです。まずはサブテラ側はカードを3枚セットしてターンエンドです。そして、シャドール側シャドールリザードを通常召喚、そしてバトルフェーズシャドールリザードでダイレクトアタック1800ポイントのダメージ、そしてメインフェーズ2シャドールフュージョンを発動、それに対して虚無空間を発動されました。これおっと、さらにそれにチェーンしてエルシャドールフュージョン、速攻魔法エルシャドールフュージョンを発動します。手札のニビルを墓地に捨て、リザードを墓地に送り、デッキからシャドール、エルシャドールネフィリムを特殊召喚します。そして、シャドールネフィリムの効果とリザードの効果、デッキからシャドールーズとシャドールドラゴンを墓地に送ります。でチェーン1シャドールドラゴン、チェーン2シャドールーツでエルシャドウフュージョンを回収、シャドールドラゴンの効果で伏せカードを破壊します。大取り物が破壊されました。フィールドのカードが破壊されたので虚無空間はデメリット効果により強制効果で破壊されます。そしてカードを1枚捨てターンエンド。ちなみにシャドールフュージョンを、メインフェーズ1で打たなかったのはですね、王宮の直命を考えてですね、王宮の直命を打たれるとマジでシャドール何の出来もない、カード1枚捨ててターンエンドです。でさらに帰ってきてエルシャドールネフィリムでダイレクト、グラシムモンスターに攻撃、シャドル4話ですね、サブテラお攻撃で元気の壺を発動からカード3枚、おっとそこにうらら、おそらくトップと判断したんでしょうね。トップドローが、合計と判断したので動かなかったということは、これでまあ動けなくなるだろうと。さあ残りライフは6200、お増殖する事業賞が、まあサブテラ相手はいらないですけど、さあサブテ増殖する G とエルシャドールネフィリムでダイレクトアタック、そしてバトルフェーズ中にエルシャドールフュージョンを発動、そこに神の警告を発動します。ライフ2000払って特殊召喚する効果を無効、そしてメインフェーズ2モンスターを2体墓地に送り、デッキから捕食植物ベルデアナコンダを特殊召喚、そしてエルシャドールネフィリムの効果により墓地にあるエルシャドールフュージョンを回収ですかね。いやシャドールーツ回収かな、シャドールーツ回収でもありっちゃありですね、ハンドにあるならばですが。おシャドールーツ回収ということはおそらく手札に融合があるかなって感じですかね。でカード1枚捨てターンエンド、まあ単純に墓地に送りたかったってだけですね。そしてカードを1枚セット、モンスター1枚セットしてターンエンド、迂闊に攻撃表示にできないんですよね。あの前だと、おシャドウルーツを発動、シャドウルーツを特殊召喚、トラップモンスターになりますねこのカードは。さあ、ベルデアナコンダの効果、ライフを2000支払ってデッキから融合マジックを墓地に送り、その効果を得ます、コピーします。デッキからシャドウルフュージョンを墓地に送り、手札ののシャドウ、あ強い、シャドールリザードとシャドールーツを墓地に送り、融合召喚シャドールネフィリム、エルシャドールネフィリム、そしてリザードの効果とネフィリムの効果、でシャドールーツの効果ですね、墓地のエルシャドールフュージョンを回収します。まあこのターン特殊召喚がもうできないですけどね。リザードとデッキから、いやリザードではないか、ヘッジホックとドラゴンで、ドラゴンをドラゴン、ヘッジホックを1ドラゴンを2にして効果、あれはブレイクスルースキルですかね、打ってもよかったと思いますけどね。まあまあまあシャドウ、シャドールドラゴンがもう1枚入ってると思ってなかったでしょう。そしてシャドールウェンディゴシャーチし通常召喚してダイレクトが通れば終わりですね。はい、1戦目はシャドール側の勝利です。さあ2戦目いきましょう。先行は当然サブテラ側、強欲で金満の壺発動、エクストラデッキからカードを6枚除外して2枚ドローします。相変わらずチートドローだぜ、チートカードだぜ。まあ僕はあんまりチートカードと思ってないんですけどね。さあテラフォーマーズを発動して、おっといつものサブテラの流れです、倍速でお送りします。サブテラの動詞をセットしてデッキから4番をセットして、で馬をサーチして4枚伏せ、お精神操作を発動、それに対して王宮の直営、これがあるからきついんですよ。もうこれ何もできません、はい、ファンクラトプスがない限り何もできない。あれはシャドールドラゴンかな、シャドールドラゴンで攻撃、大取り物、まあですよね。
そりゃそうだ。神の警告とか打たれてもね、効果発動できたんですけど。さあ返しのターン。あれ、王宮の直面のデメリット、あれですね、自分から減ってますね。魔族かな相手のカード、魔法カードの効果を無効化し、さらにライフを700減らす。強すぎー。あー、まあちゃんと減らしましたね。さあ開始のターン。おっと、白雪を特殊召喚、あ、通常召喚、効果は使わ、あー、まあ使う前に神の警告、強いなんだあの花の癖は、強すぎるぞさあ開始のターン。粘っていけばワンチャンあるかな。シャドールの同心をもう一体通じ、あ、これでフリーチェーンで月の書が打たれるようになりましたね。で1600、でドローフェイス、ドロー700。いや、魔法が使えないってきつすぎますからね。モンスターをセットしてターンエンド。さあエンドフェイズ、エンドフェイズにサブテラーの動詞の効果、このカードとこのカードを裏趣味にします。そして、自分のターンで反転召喚で効果発動、サブテラーの射手をサーチしてそのまま通常召喚で射手で攻撃、裏趣味モンスターを攻撃した時他にサブテラーがいればそのままデッキバウンスするという非常に強力な効果を持っています。そしてサブテラーの同士でダイレクトアタック1600。さあこれが通れば、あ、バージェストがディノビスクス、まあ当然ヨーマ、射手を裏守備にして、ちょうどジャストキルですね。お見事、デュエルリンクスだったらジャストキルでなんかあれポイントがもらえそうな感じですね。さあ3戦目、おっといつもの流れ、お、高校飛びますねシャドル側。さあいつもの流れですね、シャンバラ発動して動詞をサーチしてきて妖魔をサーチする流れ。おっとパンクラトプスに神の宣告を当てます。そしてかぐや通常召喚に妖魔、そして妖魔の効果で裏守備になる前にかぐやの効果でデッキから、あ、じゃあバウンスしようとしますがデッキから動詞を送ってそれを無効にしました。うん、殴りに行くことがちょっと難しいですね。さあターンエンド、2枚を捨ててターンエンド。さあ反転召喚動詞で動詞の効果、デッキから妖魔を手札に加えます。ただしこれだと返せない。おっと動詞の効果裏趣味にしたいのですが、それにチェーンしてかぐやの効果、デッキからカードを墓地に送る。お、それは使わずそのまま、もしかしたらハンドに引いてしまってるのかもしれない。さあサブテラの動詞を通常召喚、バトルフェーズ攻撃、まあどうせやられるぐらいなら伴走した方がいいですからね。そしてターンエンド、おー、パンクラトプス2枚目、強い、これは強い。そしてかぐや通常召喚、シャドウルとは一体何だったのか。さあかぐやのサーチ効果にまた妖魔を使うのか、使っても自利品な気はしますがね、これ。まあ、融合があれば動けますからね、後ろ破壊してから。おっと、春、うらら。かぐ、あの、白雪を出されるのが怖いんでしょうね。まあ、ぶっちゃけた話、シャドルで一番強いの、白雪ですからね。おっと、かぐやの効果。自身と動詞を戻したい。おっと、妖魔の効果で無効。おお、それにチェーンしてバージェストマーティノミスクス、妖魔の効果にチェーンして除外します。リザード、そしてリザードの効果、デッキからカードを墓地に送るのは、うん、いや、それに対して、ああ、あれは、あれか。わらしですかね。わらしじゃないわ。スカルマイスターか。
でもいずれにせよこれ2体が通ればもう4000しかないから終わりですね。はい、ガチマッチ戦お疲れ様でした。